僕が入った時大木さんって知らんかった。次の日の朝、お前門限破りやって言われて、あ、来た賞金30万円です。うっそ、そんな自信なんやから投げてこいな。俺らコーチには1円ももらえないけど、しかも金数えなかった。4人、大木さんにお世話になってます。はい、どうでした大木さんは。僕が入った時大木さんって知らんかった。感じちょっと弱いから、これってなんて読むの。ちょうどドラフトかかった時が、あの大木さんが監督になるという時だった。大木さんっていう人がおるのを俺知らなかった。なんか俺は粋な感じの人やな。あんまり選手と話すこと なかった、うん、あんまりなかったですね。ね、カネさんとかよう話してるよね、うんうん、監督とああやって選手話せんだってすげえ思っちゃう、うん、意見は。僕若い頃に一軍上がってまだそんなに投げてない頃に、うん、東京遠征があったんですね、うん、でその時お盆でどこも店が開いてなかったんですよ、うん、だからホテルのところでご飯食べようって友達と食べとったんですよ、うん、門限破りなんですけど、うん、そしたらこう入り口がドアとかしてるんですよ、うん、でなんかその友達があれ大木さんちゃんって言うんですよ。パッと見たら大木さんなんですよ。終わったと思ったんですよ、門限破りやから、うん、終わった、遠征で、遠征中に終わったと思う、うん、もうまた俺の二軍やわと思って、うん、思ってたら帰り際に、まあ、とりあえずも挨拶せんとしゃあない、うん、もう先で僕バレてるし、あ、バレてはいなかった。いや、バレてたんですよ、うん、実はバレてたんですけど、もうバレてるから帰り挨拶して帰ったんですよ、うん、ラス、お疲れさんですって帰ったんですよ、うん、次の日の朝、お前門限破りやと言われて、あ、来た、うん、そんな自信あんねえなって、うんうん、その日なんか仕組んだんですよ。すごい。僕は東京です。え、どこですか。東京ドームです。すげえ。マジ。宮城の日。あ、ほう。途中から行ってたの。途中から行って逆転したんですよ。うん。抑えて行け。あ、それが初勝利です。まあ、それが思い出だな。賞金しよかった。賞金30万円です。すげえ。お前何監督でしょ。すごいよそれ。こんなくれるん。すごいやん。前より門限破りで監督に会って監督賞30万。俺そんな初めて聞いた。え、俺も初めて聞いた。もう初めて言いました。絶対言わんとこ思ったんですよ。で、その時もう大木さんに言われたんですけど、15万って言われたんですよ、うん、でも15万やるわって言われたんですよ。もう15万やるわって言われたんですよ、大木さんに。あ、言うなよって言われて。言うなますよ。なんで決めてるの。どうなんですか。こっちは二軍来や思ってんのに、うん、そんな自信なんやから投げてこい言われてます。へえ、いい話を。今まで黙って今日は初めて30万まで。賞金ってプロに入る時ってあると思ってた、うん、知らなかった。知らなかったな、うん、僕も知らなかったです、うん、俺初めてモーダンがワンボイドでモーダン7000円。7000円もらえる言うたらな、めっちゃええな。社会人の時なんか手取り、あの料費やら引かれたら小遣い6万円か7万円、うん、1割ぐらいも挑んでるから7000円。その印象がめちゃめちゃでかい監督なんで、うん、何も言えないです。すごいね、それは初勝利っていうんだからな。それあれかな、15万ポケットマネー。いやと思いますよ、言うなよとは。いや、その後でもやりましたよ。それ10万以上儲かったんですよ、関東で買っても。そうやな、ピッチャーなんか10万ぐらいやな、あのマックス。ああ、でも関東で買ったら10万とかあるじゃないですか、20万とかあったり。あ、あんの。あったあったあった。いや、僕はないですよ。俺そんなしょうがない。俺もない。俺もしちゃう。30やったんですか、マックス。じゃあ全体で30万。で30万。優勝争いで100万あった。100万ありました。あったな。ありました。最後のが。そんな時活躍せへんよ、俺。関西本格かかやん。あの西武戦だっけ。西武戦ですね。なんか1試合目すっげえ打って大活躍して、ほんであれ3連戦終わった後にくれるんだよな。そうそうそう。ほんで2戦目3戦目まあまあいい場面でなんか打てなかったらしいんだよ、関西、うん、そしたらあの最初の1試合目が10万とか20万あって、ほんで2戦目3戦目もう完全ダメで、うん、そしたらマイナスになってゼロやったっつって、なんかよく金さん言ってたよな、ごめんな、マイナスあんのかっつって。え、それで誰が査定するんですか、コーチ。俺もコーチ、一軍のコーチちょっと やらしまったけど、コーチが決めるんだよ賞金、うん、今日のゲームで、あ、こんなもんだな、こんなもんだなって言って、いやいや、ちょっと そこの何万こっちにくださいね。あ、そうなの。コーチやるだろ、うん、ピッチャー、内野手、そうそう、バッテリー、うん、うん、でやってた。ベストは結構多かったから、うん、俺らコーチには1円ももらえないけど、しかも金数えなかった。リーチさせるの。え、賞金
初期なの近鉄よりね。ああ近鉄一番少なかったじゃないですか。多分藤谷小木さんは小木さんなんてほんまに接点がなかった。まあ、ある意味深いで、いやあの時だよ、ね、あれは多分小木さんもネタだったから出てたな。だからもうキャンプとかで後ろにいるこう眼光をブルペンで、ブルペンもそうやし、シートノックとかでもこう後ろで見られてる、こうなんか鋭いじゃないですか、サングラスもかけてあるけど、まあ、そんなイメージしか、でも喋ったこともない人しいですね。今の俺らより年下やもんな。そうですね。え、小木さん？だって50か51ぐらいの。あ、そう、あの日の小木さんは。そう。小木さんはな、いやでも、本当にいい監督だよ。あの野心でもあんま厳しかったよね。ですね。あ、そうなの。近鉄ってなんか大雑把でいいなとかさ、練習楽勝なんだろうとかよく言われてたけど、アップの長さとかさ、あんな知らないじゃん。だって裁判まで新聞来たじゃないかな。来ないで誰も解説した。ね、ヒューガーも来ないしね、当時遠いから、うん、そうですね。で、アップだけで終わって、なんだもう午前中終わりじゃんって、解説者帰ってったもんね、いつもね、午前中で、そんな中さ、結構言われてて、いやほんで小木さんなんかすっげえ厳しかったよっていう話をすると、うん、え、そういう監督だったのっていう、結構言われるの、うん、よう走られはったのかな、うん、あのオールスター休みの練習あったよ、うん、はいはいはい、あれも結構近所で、結構しのかでしょ、きつかったな、三河湾が、なあ、1日目、なんだよ、オールスター戦いらんねえよって思ったんだよ、ほんまにいらんと思ったし、結構しんどかったな、結構な、他のチームの人らからすると、近鉄ってほんまに練習制限で夏、よう言われましたよね、なあ、あのバッティングだけやってんだろうって、あの昼のランチ、焼き肉食ってくらしい、まあ近いけど、ね、だからドーピングしてるもんね、近鉄なの、若いやつら、なんかバンバンだよ、ようでも言われたんですよ、なあ、結構すごかったよね、練習、ほんで、これ、そっから、あのベストスってやん、はい、ベストス全体練習2時に終わったキャンプ、うん、すげえ早い、アップなんか20分ぐらいでキャッチボール5分でしょ、20分いいっすね、ほんで権藤さんだったあ、うん、僕もそうなんやってる、僕も最後ベストスだったってこんなったっすよ、だろ、まあ、今なんて結構そんなんやねんな、短いねん、あ、でもヤクルトどうやったの、聞いてされてヤクルトのまま発車で、あ、そうキャンプ、え、誰どんでくるヤクルト、野村原さん、野村さんか、当時のパ・リーグならでは面白いエピソード、乱闘、乱闘ある、あれですか、ハリーグエピソード、乱闘編、乱闘入ったことある間に合え、僕らは間に合え、間に合えるから、あとからヘロヘロって言うだけだ、乱闘でも、誰でしたっけ、あ、トレーバーです、トレーバーと、金田監督のやつですかね、乱闘、僕らあんまり見てないですもんね、あんまりね、あれトレーバーが3番だよね、4番ブライトでしょ、で、園川さんでしょ、ああそうそうそう、あれ中野さんもおった、いた、ベンチに、ほんで、まあまあの自慢話して、お店にブランドのとこ大差し、大体行くぞって言ったんですよ、左やから、そのお母さん、すっげえ苦手なの、ブランド、ほんで、いやいや、ブランドのとこ大差し、やばいでしょで、ベンチの横でこうスイングしたら、デッドボール、ほんで、なんと、ほんで、わーわーなって、結局、ブランドの大差なくなった、一回、ドレバー帰ってきたんですよ、ね、うん、帰ってきて、一回帰ってきて、また、味方を振りほどいて、そうベンチ行ったんですよね、金田さんとか行ったで、足絡まってで、こけたもんだ、そうそう、だいぶ走ってたから、そこに足もつれてたかなり、あんな走ったら見たことないですよね、ぐらい走ってて、うん、で、その後、向こうに行ってそう、ヘッドサイドに絡まって金田さんの前にその時にやられたそうです、ほんで、その後するよ、俺らさ、秋田でしょ、秋田だから飲むとこないじゃん、ほんで、なんかビアガーデンみたいに行ったら、石さんとかの、うん、トレバーとみんなで、そしたら乗ってくんだもん、そこに来たの、ほんで、そこに園川さんもいたの、おうわおわおわ、これちょっともう第三ラウンドね、みたいなって言ったら、いや、お前は関係ないっつって、トレバーが始まって、俺はあの金田監督みたいなっつって、ほんで、もうみんなでその日、バーっと飲む、あ、そうなんや、そうなの、若い新人。結構のまあまあ飲んだよ、またトレバーの飲み方面白かったでしょいろんな飲み方するじゃん人の薬で飲んだけどちょっと深さ乱闘でも結構あったよね、昔ありましたね、昔なんか本当怖いいっぱいいたよな、まあ、ブーマンもそうだけど、うん、ディアスとかさ、ディアス嫌じゃなかったな、ゲンの僕得意やったんですよ、あ、僕ロッテ結構得意やった、あ、そうだ、ロッテキラーだ、5月1日ロッテ戦絶対僕なんですそうだったんすね、なんでなんで、もう
わかんないです。なんかその辺でなんかローテーションがなんかこう一個空いたりするんじゃないですかね。ああ。谷間みたいな。僕毎回あの黄色いダメでメーデーなんでとかでいつも言うんですよ。ほんまのメーデーって。ほんまにメーデー。で、ロケットで感動して買ったりとかするんですよ。ああ、そうやな。まあ、そうそう。でもそういろいろ思い出してくれたらそうだよ。ロッテキラーとかあったな。え、それ球場どこなんですか？マリーの藤井。あ、藤井だろ、それ。あれやったよ、優勝決定した次の日に先発じゃない思て池朝まで飲んどったら昼まで飲んでましたよ、ね、昼まで飲んでで、おじゃは絶対俺や言うて俺ら今日は飲みに行けへん言うて寮におって帰したらね、うん、だから帰ってしたら悪の日になったら池先発おじゃ困る僕もこんななりますよ12時前こんなの、まあ、昼のだから集合時間まで飲んだあれまあまあおったんちゃう3回そんだけか、まあヤクザその時まだ僕は大木さんに怒られたんですよ。なんで？あのもう前の日から昼の12時まで飲んでるじゃないですか。集合時間まで飲んでる。優勝して。優勝して。で僕絶対ないと思うじゃないですか。うん、もう次の日のことは忘れて飲めみんなって言うから飲んでたんですよ。こんなら、こんならその日の先発僕だったんですよ。うん。聞いてないんだ。聞いてないんだ。聞いてないです。聞いてないです。僕が先発の時一回も聞いたことないです。ほんま。あ、そういうもんだ。今まで僕先発16回やってますけど、一回も聞いたことないです。せや。はい。その日だと絶対に。で12時でやって、もうこれあかんわと思って寝るんですそこで。あ、ちょっと寝よう。練習せんと寝よう。で始まるじゃないですか。なんかしなくて僕フラフラしとったんですよね、マウンドの上で。帰ってきて、もう3回で1点取られたんですけど、帰ってきて大さんに呼ばれて、マウンドの上でフラフラフラーって。いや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 。早言うといてください。おじゃ、おじゃは自分や思うと。そう。自分やでしたっけ。そう。俺はないと覚えないですか。へぇー。そうなんだ。だからでもその時の記憶が全くないんですよ。ああ。その投げてる時の記憶が全くない。酔っ払って。酔っ払ってるというか。そうなんだ。ないの。だからどうやって点1点取られたかも分からへん。面白いね、近鉄話は。もっとネタいっぱいあるんだけど、なかなか聞いた。言えないネタが多いんだよな。まあ、盗賊にしといたら続くで大丈夫ですよ。番外編とか番外編だよ。そうですね、今後なかなかまだ半年ほどなちなみに、池、はい、今何やってる？7月から野球塾とゴルフ塾と整骨院を始めました。どこで？明石で。池、ゴルフ上手いもんな。いや、下手ですよでもゴルフは僕が教えるんじゃないので、あの、ちゃんとしたい、うん、ゴルフをちゃんとした人が教えるみたいな。ああ、なるほど。頑張ってるな。その施設は？施設作ったんですよ。大きめの室内練習みたいな感じ。すげえ。ありがとうございます。ありがとうございます。事故しよう。事故します。ええな。汚れ。汚れないです。すげえ。俺も頑張る。来てください、来てください。考えても。来てください、見てください。あの、多分シャンクは治ると思います。来てな。シャンクは治ると思います。いや、赤シャキ食うてから行こうよ。レッスン。来てください、来てください。で、明石球場とかね、あれの上の方。上の方ですね。多摩津インターっていうところがあるんで、多摩津インターの中にあります。これね、多摩津インターの中って言ったらみんなびっくりするんで、これ使ってるんですけど、多摩津インターちょっとね、形状がちょっと面白くて、本線と違う、こっちにこういう風に出る道もあるんですよ。で、その敷地、ここ、本線とこういう敷地のここにあるんで。中の、この、あれやな、ほんなら、こう、高価になってるのかな。高価になってなんとかするんで、そこの中にある。だから中っていつも言うんですけど。なるほどね。今度来てください、来てください。今、泊まりだな。飲まない夜。飲みますよ。この続きもいろいろ喋られる。マシンとかもあるんですか？マシンあるよ。今、僕、ゲリコン。いやいやいや。顔が寒いって。もう、お前、もうすぐな、僕。ええやろ。そうだよ。はい、というわけで、今日は皆さん来てる。T シャツをね、あの視聴者の皆さんにプレゼントということで、サイン書いてもらってね、ご応募ください。じゃあ今日は楽しい話ありがとうございました。ありがとうございました。